Hey guys, thank you so much for checking out Chris's room. 前回のビデオではもう自分の集中力とか仕事の効率がめちゃくちゃ上がる方法のトップ10を伝え始めてたんですけど、前週のやつがちょっと半分で、今週のやつでこの最後の部分をお伝えできればと思います。 Alright, now let's start. OK、 でトップ4のやり方なんだけど、これめっちゃ大切なんだよ。どういうことかというと、このフォーカスして一つの作業を集中力が切れない間にやるとき、何をやるのかっていうのをあらかじめに明確にしておくっていうことなんだよね。ね、よくあることは、よくあるのは、なんか仕事行って、仕事着きました、OK、今日何やるんだっけって言って、メールを開いて、で、その時に何をやるかっていうのを作っちゃうんだよね。まあ、学校の場合だったら、勉強の時間だ、今日の勉強何だったっけって、ね、そうやるんじゃなくて、どういうことかっていうと、もうスタートする前に、その集中の時間、用意ドンってタイマースタートする前に、この時間は何をするのか、どこまで終わらせるのができるのかっていうのをあらかじめにタスク化して用意しとくことなんだよ。まあ、タスクどうやってやるのって言ったら、 iPhone のリマインダーリストを使うこともできるし、僕のおすすめは、まあ、会社で実際に使ってるのはトレロっていうその管理ソフトみたいなのがあって、アプリもあって無料でできるんだよね。でするとチーム全体が今どうやって動いてるかっていうのも分かるんだけど、この何をやるのかっていうのを事前決めとく。でその間に一番大切なことは何だろうって用意するので、社会人でぜひやってもらいたいのは、朝今日何をするのか、こういうブロックに分けて、このブロック1はこれ、ブロック2はこれ、これブロック3はこれとか、そうやって分けておく。で朝起きたら見るわけよ。で仕事来たら何をやるのかって整ってるわけよ、頭の中で。で仕事が終わったら次の日何をやるのかっていうのを今日の復習と一緒に混ぜて考えるわけよ。で夜帰って、夜寝る前に携帯でもいいから、もうジャーナルでもいいから、明日のブロック、明日の大切なことを何するかっていうのを考えておくわけよね。なのでどういうことかというと、人生の中で一番大切なことを常に優先順位させているっていう働き方をするわけよ。そうすると面白いほどいっぱいの変化が出てくると思うんだよね。 Alright、 トップ3なんだけど、ちょっとね、この作業をするときに必要なものをあらかじめ用意しておくんだよね。例えば Excel の作業をやるときに資料とか必要だったら、それを最初に持ってくる。作業をやっているときに自分の集中力を切って、なんか作業、この資料が必要だなとかじゃなくて、必要なものを最初に全て用意しておくわけよ。だから動画の編集 がね、やるんだったら全てのその素材とか全部用意しておく、ね、だから本当にもうこの25分とか50分の間になんかコーヒー飲みてえなと思ったら、コーヒーをその場で持ってくるんじゃなくて、事前にコーヒーを持ってくるっていうことなんですよ。 Alright、 でトップ2なんだけど、ちょっとこれアドバンスなんだけど、月曜日の朝または日曜日の夜でもいいんで、ウィークリープランニングをするっていうことなんだよね。でどういうことかというと、もう本当に30分から50分の時間を用意して、自分にこのような質問を聞くんだよ。今嬉しいことを書く。次が先週達成できたことを書く。で先週何がうまくいったのか、次がなぜうまくいったのか、チャレンジがあったりうまくいかなかったことは何だったのか、なぜチャレンジがあったのか、またはこのチャレンジのから学べることは何だろう、今いろんなオプチュニティ、ね、いいことが起きていると思うんだけど、それは何だろう、あなたを応援してくれるような波が起こっていると思うから、それは何だろうって理解する。で次が何があなたを止めているんだ、何があなたをストップさせているので、それをやると今度次が来週達成したいことで、来週やりたい楽しいこと、その中で達成したいトップ3を選ぶことで、今度さらにちょっとアドバンスなんだけど、それを実現できたら何が起こるかって考える。でさらにアドバンスでいきたいんだったら、それを達成するために必要なことは何だろうって考えるんだよね。でこのウィークリープランニングを毎週月曜日とか日曜日の夜やってると、まあ、ぜひで1ヶ月試してもらいたいんだけど、いろんなことが起こってくると思います。 Alright、 じゃあ来ました、トップ1なんだけど、それ何かっていうと、自分の理想な形で生きている人
自分のもう未来の理想みたいな人と近づくことなんだよ。で、具体的にその人がいる環境を自分をその環境に入れるっていうことなんだよね。まあ、例えばどういうことかっていうと、ね、例えば僕ね、働いててなんかゆっくりしてダラダラしてて、ああ集中力出ないな、やる気出ないな、なんか一人で頑張ってんだけど無理だなっていうね。でもその時俺がね、イーロン・マスクの事務所ので働いてて、そのイーロン・マスクの席の隣に俺の事務所があったらどうする？どうなる？勝手にバリバリ働き始めるわけよね。なぜかというと、イーロン・マスクの会社の働き方っていうのはもうトップ中のトップで、ね、でそのみんながそんなにバリバリ働いてるから、自分もそんな形に自然になっちゃうんだよね。でこれちょっと深くて真剣に考えてもらいたいんだけど、自分の環境を変える方が、ね、やる気、英語ですると willpower、 日本語で willpower って何て言うんだろうね、ちょっと分かんないんだけど、ね、あのモチベーションを上げるっていうのは人間的にはすっごい難しいことなんだよね、心理的に。まあ、これ本当にジェームス・クリアが先月出したアトミック・ハビッツ、僕いろんなね、ハビッツ、習慣の本をもう本当に山ほど読んできてるんだけど、これはこのね、多分世の中でも中でもトップになるような伝説の本だと思います。でそこでよく説明してるんだけど、この環境を変える方がはるかなメリットがあるわけよ。なのでこの自分の環境を変えてみるっていうのを考えてくださいね。例えば、ね、自分の家で仕事しようとしてるんだけど、ね、ソファーで仕事してるとか、キッチンテーブルで仕事してて、ね、テレビが横にあって、リモコンがとこにあって、そこに PS4 が4がついてて、でこの間出たさ、モンスターハンターとか、ね、Red Dead Redemption、 なんだっけ、 Red Dead、 ちょっと待って、 Redemption 2、 やばいやろ、もう4年間待ってたゲームがそこにあってさ、もうちょっとさ向いてパッてボタンを押してプッパッてやるだけでゲームの時間にはまれる、その場所で国語にフォーカスとか、すっごい そのやる気を出すっていうのはすごい難しくて、でそれがもう習慣になって、楽な方に行くっていう習慣になってるから、そこの習慣を破るっていうのはすごい難しいわけよ。じゃあどうすればいいって言ったら、例えば図書館に行くとか、学生だったらね、学校のアメリカの大学とかだったら、その図書館でみんな働いてるから、みんな勉強してるから、自分も静かにそこでなんかパッてみんなが勉強してる環境だと自分もできるわけよね。例えば、ね、企業家だったら WeWork に、WeWork、まあ、そういうなんていうのかな、シェアオフィスに行くとか、ね、中には僕の友達でも夜にスタバ行って集中して、特に夜系の人たちは夜にスタバ行くっていうのがいいっていう声も聞こえてるんだよね。なのでこの自分の環境を、その自分が望むような人の環境のように変えていって、もうできればそういう人たちにもうしがみついていくみたいな感じで、自分をその人が入っている環境に入れていくっていうことなんだよね。もちろん人間関係とかも入ってくるんだけど、Alright、なのでこれが僕のトップ、もう本当に自分の効率がもう莫大に変わるトップ10のやり方でした。あ、忘れた、休憩の取り方っていうのもあるわけよ。ごめん、これボーナスで入れとくんだけど、 OK、 この25分やって5分休憩とか、50分やって10分休憩っていうのがあるじゃん。その時の休憩の時間方っていうの、時間の使い方っていうのも鍵なんですよ。 Alright、 どういうことかというと、この休憩してる間はマジね、これもしできるんだったら、その時に携帯で Facebook とかインスタとか LINE チェックしない方がいいよね。なぜこの休憩時間に、例えばクラッシュオブクランとか、ね、ゲームやりたいとか、 LINE 確認したいとか、インスタぐらい やりたくなるっていうのは、それは脳のホルモン のケミカルのドーパミンっていうのがあるんだよね。でこれドーパミンっていうのは、何かをやる前にワクワクするっていう、まあ、ケミカルが脳に流れるんだよ。でどういうことかというと、インスタを開いたら何が起こるかわからない、ひょっとしたらいいことが起こるかもって思って Facebook 見たりインスタ見たり LINE をチェックしたりするわけよね。でも現実的に考えると、必要な情報は後で来るわけよ。で次のブロックの集中力を上げたいんだったら、この5分間は読書する、ね、リラックスする、ボックスブリーディングや呼吸をする、プラナヤマをするとか、ね、瞑想する、ね、音楽を聴いてリラックスさせる。だからフォーカスしてなった脳に休憩をこの5分と10分で
与えるわけなんですよ。すると今度また次のブロックの時に集中力の戻ってる時に集中力がもっと入りやすくなって集中力が絶対上がると思うんだよね。 Alright you guys、 でもうちょっとこれについて知りたいとかいろんなことがあると思うんで、ぜひコメントで教えていただければありが助かります。で自分でなんかこのやり方いいぜとか、なんかこのすごいやり方があるよとかあったら、ぜひコメントで僕に教えていただければ幸いです。本当にね、こうやってもう好きなことをやっていける、ね、大切なことを効率よくやっていって、もう本当に、ね、自分がやってて幸せ、やってることで誰かが幸せになって、そうやってもう本当に誰も見えないちっちゃいことかもしれないけど、絶対世の中こうやって良くなっていくから、もう本当に大丈夫で、みんなで、ね、考え方一緒に合わせてさ、大丈夫だよっていう感じで進んでいこうね。 Alright guys, thank you so much for checking out this video. I love you guys, and I'll see you next week at 7 p.m. どうもいつも本当にありがとう。